高社長のチーム D 大学。さあ、それではチーム D 大学行ってみましょう。今日のテーマは高社長のチーム D 大学登録者3万人突破記念人気動画トップ5ということで、皆さんの応援のおかげでチャンネル登録者3万人突破しました。現在の登録者3万333人、10万人を目指していますので、まだまだ道半ばではあるんですが、スタートから2年と9ヶ月3万人という一つの大台をクリアしたことはとても嬉しく思っております。今回の動画はですね、高社長のチーム D 大学よく知らないよという方、このチャンネルでは動画を435本上げてるんですね。何から見ればいいのかよくわからない、そういう方に向けてチーム D 大学がどんなチャンネルなのか手早くチェックできるような動画にしたいと思っています。そしてこのチャンネルの動画を何度も見ていただいている方、時々コメントいただきます。自分の人生を変えるような動画だと、そういったコメントをいただけると大変励みになるんですが、チーム D 大学のファンだ、高社長のファンだ、一緒に成長したい、共に喜び合いたい、もっともっと応援したい、そんな風に思っていただいている方には学びの振り返りの場としていただいて、知っていることよりもできていることの方が重要です。そしてその動画作成の背景も解説したいと思いますので、ぜひ一緒にチャンネルの人気動画を振り返っていただきたいと思います。そして最後にですね、このチャンネルのファンの皆様に向けてプレゼントもご用意させていただいてますので、ぜひ最後まで楽しみにご覧いただきたいと思います。このチャンネルでは組織で悩む人を一人でも減らすことをテーマに週2回配信頑張っております。10万人登録目指しています。前回の撮影から新たに373人の方に登録いただきました。いつもありがとうございます。この動画が少しでもいいと思った方は高評価ボタン、チャンネル登録をぜひお願いいたします。それでは行ってみましょう。さあ早速ですけれども、高社長のチーム D 大学人気動画第5位、超速タイピング、この動画がこんなに伸びるというのは私はすごく意外だったんですね。皆さんはタイピング技術いかがでしょうか。動画を作成した時にはブラインドタッチと言っていたんですが、今はそのように言わないらしいですね。コメント欄で教えていただきました。タッチタイピング、キーボードを見ないでも文字の入力ができる、このタッチタイピングというのはビジネスにおいてとても有効なスキルだと思うんですね。私自身はコンサルティング会社に新卒で入社をして、社会人になった頃はタッチタイピング全くできませんでした。人差し指でキーボードを打つというようなそんな状態でしたが、およそ1年間でクライアントの経営者や優秀なビジネスマンの方があっと驚くようなタイピングスピードを身につけることができたんですね。と言いますのは、コンサルティング会社において議事録の作成というのはとても重要な技術なんですが、これを1年間みっちりやるんですね。これを毎日毎日やっていると、わずか1年間で超速タイピングが身につくんですが、その時に重要なこと、あることを一つ押さえておかないとタイピングスピードというのは頭打ちになってしまう。それが何か、ホームポジションですよと。このホームポジションなしに自己流のタイピングでやってしまいますと、それが変な癖になって、その方が僕は早いんです、そんな風に言いながらタイピングスピードは頭打ちになる、どこかで行き詰まる。絶対にホームポジションを身につけなきゃいけないんだということをですね、分かりやすく解説している動画なんですけども、本当にですね、このタイピングスピードを身につければ、例えば皆さんが本を書きたいとか小説を書きたいと思った時に、手書きよりも早い、何か資料を作らなきゃいけない、日報を書かなきゃいけない、そのスピードが3倍から5倍になっていく、これを身につけることはビジネス人生においてとても有効だと思うんですよね。このタイピング技術というのは動画を作る前の私にとっては当たり前の技術で、この時毎日配信かつ自分で編集をしていましたので、何かネタがないかなという中の一環としてタイピング技術というのを動画にしてみたんですが、これはもともと社内のコンサルティング会社の新入社員向けに入社した最初に教えていたやり方をそのまま動画にしたものなんですね。ビジネスの基礎技術ということで、もしまだの方は見てみてください。さあ第4位、女性部下に支持される上司の特徴。私は新卒でコンサルティング会社に入っていろいろな企業の組織支援をしてきたんですけども、業界的に女性が多い組織だとか男性が多い組織ってあるんですよね。例えばエステの会社、女性ばかりです。お花屋さん、女性が多いです。外食業界でも居酒屋さんは男性が多いですが、カフェだと女性が多かったり、業種とか業態によって男性女性の比率ってのはかなり違うと思うんですね。そんな中でコンサルタントの中でも女性組織に向いている人と向いてない人っていうのがいたんですよね。私たちコンサルタントっていうのはある意味で人気商売なんですね。クライアントにお話をして、この人に支援をしてほしい、そんな風に熱望される、そうすると人気が出て紹介をしてもらったり単価が上がっていく、そういう世界なんですが、女性組織から人気のある講師というのはどんなコンサルタントなのか、それが私の長年の疑問だったんですね。これはコンサルタントだけではなくて、クライアントの組織の上司たち、その上司たちも女性から支持される上司と全く支持されない上司、これが極端に分かれるんですよね。女性のメンバーというのは支持してくれたらものすごい力を発揮してくれる、ですけども敵に回したらめちゃ
くちゃ怖い。これは男性でも女性でもあるんですが、女性組織においては何を気をつけなければいけないのか、これがずっと疑問だったんですけども、コンサルタントとして社会に出た4年目ぐらいの時にある本に出会うんですね。その本はリクルートの女性役員の方が書いた女性部下のマネジメント方法について書かれた本だったんですけども、その本を見ると男性と女性では労働観がどう違うのか、上司に求めるものがどう違うのかというのがリクルートの女性役員の目線で書かれていて、ものすごく納得したんですよね。その本の内容と私の経験を組み合わせて、どうしたら女性部下に支持されるようになるのか、これを解説した動画が第4位でした。さあ第3位は挨拶の重要性。私のコンサルティングは外食企業が多かったんですけども、外食サービスにおいて挨拶って非常に重要ですよね。いらっしゃいませ、ありがとうございました、またお越しください、そういったお客様向けの挨拶も重要ですし、スタッフ同士でおはよう、今日もよろしくね、お疲れ様でした、お先に失礼します、こういった挨拶、なぜ何のためにやっているんでしょうか。挨拶の質を見た時に、ただ形だけの挨拶、これをしても意味がありません。心を込めていく、今日も会えて嬉しい、お店に来てくれて嬉しい、そういう挨拶なのかどうか、これは組織の強さを雲泥の差にする要素だと思うんですね。私が組織開発のコンサルティングをしながら、外食企業のご支援では一番最初にご支援する内容、それが挨拶なんですね。この挨拶の重要性を伝えられない、それを組織の文化にまでできない。だから朝出勤すると覇気のない挨拶、組織の空気が悪い、組織の空気や風土を変えたければ挨拶から変えたらいいんじゃないか、そのための挨拶の重要性の伝え方、それをどうやって組織に浸透させていくのか、その方法論をまとめたものなんですね。ですのでこの動画はですね、組織の会議とかミーティングとか研修の場でスタッフ全員集めて、この動画を見てもらえれば挨拶の重要性を再発見できる。今の動画を見てどう思った、スタッフ同士でディスカッションしてもらって、私たちの挨拶ってこれでいいのかな、変えていこうよ、そんな風にこの動画を使って組織を変えるみたいな、そういう使い方をしていただいたり、この動画の内容をそのまま自分でパワーポイントに落として、自分が講師となって研修をする、スタッフ同士ディスカッションしてもらって、まるでコンサルタントのように自分の組織に使った、そういったパクリは大歓迎ですので、ぜひこの動画を使って自分の組織、その組織の風土、これを変えるためにまず挨拶から変える、そんな風に使ってみてください。さあ第2位、怖い上司にも萎縮しない方法。できすぎる上司は正直怖いということで、皆さんにもいませんか、怖い上司。私にはいたんですね。新卒でコンサルティング会社に入って、先輩たちは百戦錬磨の凄腕コンサルタントたちがたくさんいたんですよね。そういう上司は結構怖かったんですよね。中途半端な資料を持ってったら、なんだこれはと、口調は厳しくなくても、あこいつダメだなとか、そんな風に思われたらどうしようとか、尊敬するがあまりその上司のことが怖くなって萎縮してしまって、本来の自分が出せない、声が震える、こういうことってあると思うんですよね。今の私は社会人になってからもう20数年経っているわけなんですけども、もしも今から1時間後にソフトバンクの孫正義さんと会うとなったら、めちゃくちゃ萎縮すると思うんですよね。皆さんどうですか、孫さんと会っても萎縮しないでいられる自信ありますでしょうか。堀江門とか三木谷さんとか、お会いしたことないんでわからないですけども、萎縮してしまいそうな自分を感じます。皆さんはどうでしょうか。相手のことを尊敬していて優秀で、だからこそ怖い、萎縮してしまう、そんな時にどう考えたらいいのか、それを解説しているのがこの動画なんですね。これは実際に私が新卒で帰って1年目の時に、ああこう考えればいいんじゃないかというのを交流分析を学習している時にひらめいて、それを実践することによって、なんとか怖い上司でも対応できるようになったという体験談をノウハウとして動画にしたものなんですね。ですのでこれはメンタルが強い人のための動画ではなくて、どちらかというとメンタルに自信がない、自分に自信がない、でもなんとかして萎縮せずに怖い上司にもニュートラルに対応できるようにしたい、そういう方のための動画なんですね。実際これは私の2つ下の後輩に同じように萎縮してしまっている人がいて、それを僕はこう考えるんだと伝えたらですね、とても感動してくれて涙を流して喜んでくれたという、そういう思い出があるノウハウなんですね。ですのできっとこの動画がたくさん再生されているというのは、同じように萎縮してしまう、その惨めな気持ち、怖い上司に萎縮してしまう、そんな自分が嫌だ、なんとかしたい、そういう思いに共感していただける方がたくさんいたのかなと私は思ってます。ですのでこの動画が2位というのは、私としてはとても嬉しいことなんですね。さあ第1位、何でも一人でやってしまう人の特徴とは。この動画はですね、任せるシリーズの第1弾なんですね。2020年にですね、本を出版することが決まりまして、アルファポリスさんという出版社で出版をしましょうと、本を出しましょうと
本にするにあたってアルファポリスさんが持っているウェブページに記事を掲載する。2週間に1回1年間掲載しますと年間で24本の記事が出来上がる。それを1冊にまとめて本にしましょうということが決まったんですね。その本のテーマがその仕事部下に任せなさいということで、仕事が任せられない人がどうして何でも一人でやってしまうのか、どうすれば任せられるようになるのか、その原稿の第1回の内容が何でも一人でやってしまう人の特徴とはという内容だったんですね。仕事を任せるって結構難しいことですよね。組織づくりにおいて組織がチームになっていれば、共通の目標に向かっていて部下が同じ目標を目指していれば、その役割分担で仕事が任せられるんですけども、仕事が任せられない人というのは自分の仕事を押し付けてしまう。そうすると嫌々任される、思うような仕事になってくれない、だから自分でやってしまう。このジレンマをどうすればいいのかっていうのがテーマなんですね。いろんな組織を見てきて、いろんなリーダーを見てきますと、仕事を任せられない人は本当に苦手で、何年経っても自分でやってしまう。だから人の力を使うことができない。こうやって苦しんでる人がいる一方で、任せ上手っていうのはものすごく簡単にやってる。みんなにホイホイ仕事を任せて、部下たちが喜んで仕事をしてる。この違いは何だろうか、それを解説してるんですよね。その第1回のテーマは、任せられない人というのは視野が違うんですよ。今月思考、今月しか見てない、見通しを立てていない、今目の前の仕事に追われているからこそ仕事が任せられない、この悪循環から抜け出しましょうよというのが主な流れです。この動画は出版第1号の第1話のテーマですので、とても思い入れの深い動画なんですね。これが1位というのもとても嬉しいことです。ということで5位から1位までご紹介させていただきました。超速タイピング、女性部下に支持される上司の特徴、挨拶の重要性、怖い上司にも萎縮しない方法、何でも一人でやってしまう人の特徴とは、この5本の動画がトップ5なんですけども、このチャンネルの大きな課題がありまして、この動画を作ったのはいつか、2020年の1月8日にこのチャンネルをスタートして、そこから毎日配信、それを半年間続けました。超速タイピングは2020年の3月28日、スタートから約3ヶ月ですね。女性部下の話は2月17日、挨拶は2月5日、2月23日、そして2月11日と、実は YouTube チャンネル開設してから2ヶ月目から3ヶ月目の動画に人気が集中してるんですよね。最近の動画があまりヒットしていない、これは非常に大きな問題だと思ってるんですが、もちろん昔出した動画の方がたくさん再生されているので、さらに再生されるという、そういういい循環が回っているという見方もできますし、日清のカップヌードル、日清さんいろんなカップラーメン出していますが、一番売れるのは元々のカップヌードルである。そのカップヌードルを超えるために毎年毎年たくさんの商品を開発していく。ですので過去の動画を超えるというのがなかなか大変というのはもちろんわかるんですけれども、最近の動画もですね、なかなかいいものがあると、そんなふうに私は思ってますので、これからもいい動画を作っていきたいと思っております。こんな動画を作ってほしい、そういうご要望がありましたら、ぜひコメント欄にお願いします。さあ最後に、ファンの皆さんへのプレゼントということで、今回皆さんにお届けするプレゼントは何かと言いますと、 YouTube 全動画の一覧リンク集、過去435本の全動画を一覧にしまして、課題別にカテゴリー化しています。さらにあの動画何だったっけな、タイトルを検索できます。この Excel シートでですね、リンクから直に動画に飛んでいただくこともできますので、概要欄にリンクを貼っています。無償でプレゼントいたします。全動画のリスト見てみたいな、検索したい、そして再生回数も載ってますので、再生回数の多いものから見ていきたい、そういう方はぜひお申し込みいただいて、一度見た動画の復習や新たな課題の解決に向かっていただけたら嬉しいです。さあまとめということで、この言葉で締めたいと思います。組織の悩みを言語化する。この高橋社長のチーム大学というチャンネルは、組織の悩みを一つでも解決する、そのために何をするのか、悩みの言語化、組織というのはどう成り立っているのか、なぜ悩むのか、なぜうまくいかないのか、どうすればうまくいくのか、これを言語化すると解決の糸口が見えてくる。皆さんは動画を見ながら悩みを言語化していくんですね。そしてそれを伝えていく、共感する人を集めていく、そうして組織が変わっていく、それにお役に立てるならば何よりも嬉しいです。これからもこのチャンネルによって組織に悩む人が一人でも減らしていく、組織が悩む人が一人でも減っていく、そういうことに貢献できたらと思っています。これからも応援のほどよろしくお願いします。高橋社長のチームイ大学では、組織へ悩む人を一人でも減らすことをテーマに動画を作っています。よかったらチャンネル登録、高評価ボタンをぜひお願いいたします。コメントもお待ちしています。組織の悩みに対するご相談、お仕事のご依頼は、ホームページの問い合わせフォームからお待ちしております。それではまたお会いしましょう。